はい、皆さんこんにちは、ワンダリングルビジです。では今回は提督の決断法パープギットの続きをプレイしていきましょう。日本海軍プレイで史実より2年早い1939年に開戦しています。ではまず前回取った南シナ海ですね、ここに輸送船を配備していきましょう。輸送船を配備しないとせっかくのこのお金、石油、鉄の資源が入ってきませんので、ここに輸送船を今配備しました。でドッグ入りしている艦隊、軍艦もあるんですが、第1、第2、第3のこの主力艦ですね、この主力艦をこの後レイテへと派遣していきましょう。でこのレイテはですね、貴重なアルミ資源を持っているので、このアルミ獲得がレイテ進行の一番の目的になります。で前回主力として戦ってもらった第3艦隊の空母部隊ですね、ここの艦載機多少は減っているので増強をかけます。といっても増強がかかるのはこの次のターンになってしまうので、参戦できるのは今配備中の航空機のみなんですが、それとも自治会ですね、有効になってくるので配備しておきましょう。でその他の艦隊の動向を確認しておきます。まず第4艦隊ですね、これパラオ沖に停泊中です。でパラオ沖からこの後ですね、マラッカへ移動してマラッカの防衛艦隊として動いてもらおうと思います。まあ、マラッカを取るのを前提にしてますね。第1、第2、第3がレイテの次マラッカを攻略するので、マラッカ防衛の艦隊という位置づけです。で第5艦隊も同じくマラッカ防衛に当たってもらいましょう。第9艦隊も同じです。で第6艦隊、これはトラック沖にいるのでこのままトラック沖に停泊させます。で、12と13、これ統廃合だけしておきましょう。で余った艦隊はマラッカへと送っていきましょう。残りのなので13艦隊はマラッカへと移動させていきます。で第7艦隊、これは小笠原の防衛艦隊ですね。で第9はこのままマレーにいて、この後マラッカへと防衛艦隊として働いてもらいましょう。で第10艦隊なんですが、これトラック沖です。で12同じくトラック沖、13同じくトラック沖です。なので新しくできた潜水艦とかを第16艦隊として編成していきましょう。これもこの後大活躍してもらわなきゃいけない艦隊になるんで。でさらに第15艦隊も潜水艦隊として編成を入れていきます。で残りの駆逐艦ですね、これはおそらくこの後の戦いですり減っていく艦隊が出てくると思うので、その艦隊の増強用に当てていきます。ではまず第8艦隊ですね、これは一旦トラック沖へと派遣で、第15、第16艦隊ですね、これらの両艦隊も動かしていきましょうというところになるんですが、ちょっと待ってくださいね。今だと第15艦隊は編成が終わってなかった、いや終わってるよね、どこにいる、第8艦隊になっちゃってるね。まあしょうがない、第8艦隊としてじゃあマラッカ海峡へと派遣で、もう一個の潜水艦隊、第11艦隊ですね、これは一旦トラック沖に派遣しておきましょう。で続いて生産です。生産はまずは航空機、これ最優先なんで救難式の艦艇、これを生産ギリギリの55機生産しておきます。で続いて船も作っておきたいんですが、船を作るお金はないので、であればそのために必要になってくる輸送船を2隻作っておきましょう。まあ2隻だけっていうのはねちょっと乏しいんですけど、鉄があっという間に底をついたのでしょうがないですね。超活動は一旦このまま行きます。オーストラリア入れたいんですが、オーストラリアに進行できるのはまだ少し先かなというところですね。で技術開発、これもお金が少し目減りしてきているので、中心的に上げていくものとステイするもの、少しずつ選別していきましょう。ではこれで艦隊を動かしていきます。南シナから第1、第2、第3、この
参考艦隊を投入していきましょう。では、これで時間を進めていきます。生産もしたし、輸送船の配備もしたし、大丈夫だよね。もう本当にね、この輸送船が結構いっぱいいっぱいキツキツになってくると思うんで、早々に。では、時間を進めていきます。で、レイテには3個艦隊ですね。漏れなく投入していきましょう。で、敵の航空基地の場所が割れてないので、少し慎重に、ことを運ぶ必要があるかなとは思います。まあ、特に空母、戦艦クラスに大破以上のダメージが出ると、この後の戦いがかなり苦しくなるので、まあ、ちょっとそうならないようにはしていきたいなとは思うんですよね。さあ、味方からは航空隊、発艦させる前に偵察機で確実に敵の場所を確認していきましょう。この辺りにあるのは間違いないと思うんですけどね。まあ、ここにはまずないですね。あとはこの辺りにあるかどうかだな。ここもない。ここがちょっと気になりますね。偵察機が、足が届かないかな。なさそうですね。そうなるとさらにその下になるとこの辺りかな。またここで艦隊がごっちゃごちゃになってるけど、こういう団子になってると危ないんですよね。ここにもないか。それとも視認できてないだけかな。もうちょっとしっかり偵察機飛ばしたいですね、こうなってくると。とりあえず何も得るものがないまま時間だけ過ぎていくというのは避けたいんで、先制攻撃を加えていきたいんだけどな。味方の偵察機が敵の航空基地を発見しないことには話にならないんで、そこの確認からですね。ここに敵の偵察機が出ていて、この偵察機がどこに戻るかを確認していく。やっぱりここにあるね、1個。となると、ここで航空基地急いで発見させて、そのまま攻撃隊を出したい。発見したね。早々に攻撃機を飛ばしていきましょう。ちょっと音楽が止まって寂しい感じにはなってますが、これで航空隊が発艦してますね。赤城、加賀、飛龍、蒼龍から、まあ、合計300機ぐらいの攻撃機が出るんじゃないかな。300機はいかないかな。結局直縁護衛、この辺りは攻撃、直接攻撃はないので、まあ、それでも
こんだけの爆撃機、攻撃機が飛んでます。少し距離がある分、1回の攻撃では収まりがつかなかったかな。一旦ですね、艦隊は止めましょう。敵の砲台を沈黙完全にさせてから、戦艦部隊を夜間に投入するっていうのが多分一番攻撃が当たりやすいんじゃないかなと思うので、基本的なスタンスとしてはそのスタンスでいきます。了解。で、一旦ステイしちゃいましょう。敵の艦隊は出てこないと思われるので、このままここでステイして一方的な攻撃を仕掛けていきます。航空隊発艦。もう一回二回とね、航空隊を派遣していきたいところなんですけど、時間的にどうかという時間との戦いだな。敵の砲台を沈黙させれば夜に戦艦部隊を突入させます。敵の砲台沈黙になりましたね。そしたらあとはもう一箇所あるであろう敵の航空基地の場所ですね、ここを探っていきます。で、航空基地の場所が割れたらまた味方のダメージは最小限にやっぱりしていきたいので、とにかく夜間に戦艦部隊を突入。ただその時砲台は潰しておきましょう。敵艦発見。マジか、敵艦がいた。これは想定外だぞ。まずい、完全に想定外だ。しかも近い。完全に想定外のことが起きているな。敵の艦隊が入り込んでましたね。この艦隊沈められるかどうか。何隻か撃沈までだな。いずれにしてもちょっと危険ですね。了解。さあ、夜のうちに一方では戦艦部隊による砲撃で航空基地の1箇所を完全に沈黙させておきましょう。あとは敵の今出ていた艦隊がどこに動くかですね。規模としては小さい艦隊のようだったんですけど、味方の戦艦あるいは空母が1隻でもやられるとかなりきついんで、そうならないような動きだけは注視しておきたいんですよね。あとは敵の航空基地の場所がどこにあるかだな。探りを入れた感じだとこのどっちかにありそうなんだけど、全くわからないんで。了解。了解。了解。で、敵の第一飛行場を仮に第一飛行場と呼びますけど、この第一飛行場からは敵の砲台を完全に破壊してるんで、一方的に攻撃が加えられるんで、夜のうちに完全に飛行場を破壊しちゃいましょう。
いや、まさか敵の艦隊が出てくると思わなかったな。アメリカ軍なのかイギリス軍なのかすら確認ができないまま慌てて攻撃隊を送る形になっちゃいましたけど、あまり綺麗な感じではなかったですね。ここで揚陸艦をね、出したりできれば、揚陸艦だと敵の飛行場を制圧っていう形で破壊ではなくすぐに利用ができるんですけど、まあ、ちょっと今回はね、そういう形で揚陸艦を動員していないので、もう破壊していくしかありません。さあ、飛行場一つは潰し終わりますね。もう一つあるいは二つあると思うんですけど、飛行場の場所、この特定を急ぎます。第二飛行場ということは第一飛行場が必ずあるな。この辺りは一度偵察機を飛ばしていなかったので、この二つ、今画面の中央に出ているこの島のどちらか、あるいはその両方にいる可能性があります。なので、その可能性に備えて、こちらとしては攻撃機をいつでも送れるように準備だけはしておきましょう。さあ、夜が明けてきましたね。まずは偵察機、これを飛ばしていきます。あとは敵の艦隊が離脱したのかどうか、ここも確認しておきたいよな。さあ、偵察機が出ます。この偵察機が出て敵の飛行場を発見したらすぐに攻撃隊を発艦。敵の艦隊発見したね。まずは敵の艦隊を叩く。飛行場の場所は、いや、飛行場あるな、ここにありますね。今ここに敵の偵察機が入っていたのを確認したので、ここに間違いなく敵の艦隊がある。これはアメリカ海軍だな。まあ、レイテなんでアメリカ海軍でしょう。ちょっと小型艦に対してはやっぱりあまり有効じゃないんだよね、航空攻撃っていうのが。
それよりもここの飛行場だな。ここの飛行場を攻撃したい。味方の空母蒼龍が一隻、ちょっと危ない状態になってるな。蒼龍に関しては一旦全速で離脱させたいけど、離脱もできないの。ちょっと待ってね、蒼龍離脱撤退もできないか。であれば航空攻撃に参加してもらおう。いや思ったより苦戦してるな。まあ、どうしても敵のね水上部隊の撃沈を最優先しちゃいますよね。こちらとしては敵の飛行場を先に叩きたいんですけど、やっぱり爆撃機そっち狙っちゃうよね。まあ委任を多少している部分もあるにせよ。戦艦が大破？なんとかしたいけど、なんとかなる？まあ一機蒼龍がね、もうこのままだと撃沈されかねないので、なんとか爆撃機の最後の爆弾投下で型はつきそうですね。味方の艦隊にダメージは出ましたが、なんとか勝利というところで確認していきましょう。まずは、戦艦一隻、これが大破ですね。で、蒼龍が中破。で、敵の艦隊は、慶春が一隻撃沈。あとは駆逐艦が計5隻。撃沈です。この後マラッカに移動していくんで、まあ、ちょっと不安は残る形になっちゃいましたね。でレイテはどうしても死守しなければいけないところになったので、敵の艦隊を完全に破壊できなかったというのも少し心残りなところにはなります。さあではレイテ、パラオにいる艦隊ですね。いやパラオに艦隊ないのか。レイテどうする？マリアナにいる艦隊、これを一旦レイテに派遣してレイテの防衛に努めましょう。レイテはどうしても守りきりたいので、レイテを失うわけには少しいかないんですよね。なんでまずは艦隊を移動させていきましょう。第一艦隊、これは一旦マラッカに移動します。マラッカには2週間後に到着。
まあ、多少の艦隊のダメージが出たとしてもマラカを守りきる、いや取り切るというところですね。でレイテの艦隊は、まあ、どこに移動したかわからないけど次必ずレイテに入ってくるんで、そうなるとどうなるんだ。マレーを気に入る艦隊、これを一旦レイテに出しておかないとレイテが奪われますね。艦隊の移動としては以上でいいかな。で飛行場航空機の配備、これも今回やることはないので置いておきましょう。で輸送船の配備ですね、先に忘れないうちにレイテに輸送船を配備しておきます。で航空機の生産です。航空機はさっきと同じ97式の艦艦、これを70で艦船のところなんですが、空母を何隻か作っていきましょう。今だと艦隊ですね。何もない状態なのでここに空母を作れるだけ作ろう、まあ、最低でも空母あと4隻は欲しいんで正規空母が、正規空母を作っていきます。まあ、金がないんじゃないか疑惑はあるんですけどね、鉄がない疑惑だな。空母どうしても欲しいけど我慢するしかないですね。さてそうなるとマラッカ欲しいよな。あと鉄の資源が取れるところで言うとセレベスで、ジャワに関して言うと油、まあ石油は取れるけどっていうところですね。でそうなってくるとやっぱり欲しいのがオーストラリア、ここも欲しいですね。セレベス、オーストラリア、この辺りが欲しいんですが、まずはマラッカで蓋をしたいので、予定通りマラッカで蓋をする作戦でいきましょうか。幸いまだお金には多少余裕はあるので、まあ、お金に物を言わせるじゃないですけど、そこでなんとかしのいでいくというところですかね。はい、では次回はですねマラッカ侵攻作戦、これを行っていきたいと思いますので今回はここまでにさせていただきたいと思います。はい、というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネルの登録、あとはですねツイッターの方で動画の収録状況とあとは配信状況、まあ、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方ぜひツイッターの方もフォローしていただければ嬉しいなというふうに思います。